サナエよ、お前も人のことは言えねえだろ。あの日から泣いてねえ。よく知ってますね。当たり前だろ。俺様を誰だと思ってんだ。私はやることがありましたから。牛を育てなければなりませんでしたから。だからよかったです。自分を見失わないで済みました。5年か。牛尾のおかげで随分救われたよな、俺たち。ええ、本当に。でもそれも終わっちまったな。はい。長い間ご苦労さんだったな。いえ、私たちは家族ですから。もう、いいんだぞ。お前はよくやった。今度はお前が泣く番だ。秋夫さん、どうしようもなくなっても俺が助ける。お前が泣き止むまでそばにいてやる。だからもういいんだ。